国土交通省の基幹統計の調査で、2013年度から8年間書き換えが行われていたことが分かり、岸田総理大臣は衆議院予算委員会で再発防止を図るとの姿勢を示しました。野党側は予算や GDP、国内総生産の大元のデータとなる基幹統計が書き換えられては、来年の予算案の審議に応じられないと迫るなど、態度を硬化させています。徹底的な真相解明、そして責任の所在を明確にして、再発防止を防ぐ、このことを総理としてやるべきではないですか。こうしたことが生じたことは、これは、大変遺憾なことであり、ご指摘のように、どうしてこういったことになったのか、そして、二度とこうしたことが起こらない、この再発防止に努めなければならない。この問題は、国交省が建設業の受注動向を示す基幹統計を、2013年から8年間にわたり書き換えを行っていたもので、所管する斉藤国交大臣も、大変遺憾であり、お詫び申し上げますと、低姿勢で野党の追及に対応しています。野党側は、統計に問題があれば、GDP の数字も信憑性に欠けるとして、この問題を調査して再発防止策が提示されない限りは、来年度予算の審議に応じられないと主張しましたが、岸田総理は今、審議中の補正予算案のほか、来年度予算案には直接の影響はないとして、従来通り審議に応じるよう求めました。補正予算案は委員会で可決された後、午後の本会議で採決され、与党などの賛成多数で衆議院を通過し、明日からは審議の舞台を参議院に移します。以上、中継でした。